政治をまさに変えていこうではありませんか。皆さん、私の好きな言葉に平和と平等は手を携えてやってくるという言葉があります。正反対は差別排外主義が手を携えてやってくるということで、大きな怒号で人の演説を邪魔することもどうなんでしょうか。差別排外主義が戦争と一緒にやってくる、どうですか。そして参議院議員の福島みずほより皆様にお話をさせていただきます。福島さん、よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。こんにちは。今日憲法集会に向かわれる皆さん、どうか一緒に戦っていきましょう。また駅前にいらっしゃる皆さん、一緒に憲法を生かしていく、そのことをやっていきましょう。社民党党首福島みずほです。どうか皆さん、よろしくお願いいたします。皆さん、日本の憲法の下で全ての人の命と健康を守ってくる、平和と暮らしを守ってきた、自由と平等、基本的人権を保障してきた日本国憲法の意義について確認していこうではありませんか。そしてこの日本国憲法がまだまだ使われていない、日本国憲法がまだまだ実行されていない、どうですか。日本国憲法の危機ですが、それと同時にもっともっと日本国憲法を使っていく、活用していく、そんなことを確認していく日にしていこうではありませんか。どうですか。国会では憲法審査会で憲法改悪の議論が行われています。おかしいですよ。憲法尊重擁護義務を持つ国会議員がなぜ憲法を改正することばかり奔走するんですか。そして福島みずほは言いたい。憲法を守らない人たちに、憲法を実現しようとしない人たちに、憲法改正を言う資格はありません。皆さん、どうですか。憲法を守ってから言え、憲法をちゃんと保障してから言うべきだ、そう思います。皆さん、安保三文書、去年の12月16日、まさに発表をされました。戦争する国、戦争できる国から、まさに戦争のする国です。敵基地攻撃能力保有を認める。今まで認めなかったんです。敵基地攻撃能力保有を認める。そして集団的自衛権の行使で、敵基地攻撃能力を発揮する。つまりアメリカが撃てと言えば、日本は自分の国が攻められてないにもかかわらず先制攻撃をするということではないでしょうか。これでは先制攻撃で日本が10倍100倍に攻撃をされる、そのことは火を見るより明らかではないでしょうか。皆さん、沖縄南西諸島の人たちは、もう一度沖縄が南西諸島が戦場になるということを本当に懸念をしています。沖縄南西諸島だけではありません。日本全土が戦火にまみれる、そのことだってあり得るわけです。皆さん、そんなことが起きないように安保三文書の撤回を強く求めていこうではありませんか。どうですか。安保三文書、憲法違反の安保三文書、まさに撤回をすべきです。自衛隊の司令部はどんどん地下化をしていく予算がついています。そして自衛隊の建物、まさにどんどん核戦争にも耐えられるようにどんどん強靭化をしております。何のためと防衛省に聞きました。武力行使に備えるためというのが答弁です。冗談ではありません。武力行使が起きないようにやること
ないでしょうか。そして住民はどうなる、そう思います。皆さん沖縄でまさにセンターに逃げ込む、そんな訓練が一部行われました。尊敬する具志堅高松さん、遺骨収集している彼言いました。シェルターではなくて、避難訓練ではなくて、戦争を起こさないためにこそやるべきではないか、その通りだと思います。どうですか。政治の大きな役割はまさに戦争を起こさないことではないでしょうか。そのことを社民党はたくさんの皆さんたちとまさにやってまいります。皆さん、今国会には入管法改正法案、原発推進法案、そして軍需産業強化法案が出ています。軍需産業強化法案どうですか。日本がいい国でした。海外に武器を売らない、それが軍需産業強化法案ですよ。憲法9条の下で許すわけにはいかないと思いますが、皆さんどうですか。海外に武器を輸出する際に仕様変更にまさに補助金を出す、そういうものです。そしてまさに採算の取れない軍需工場を国有化するという中身になっています。どうですか。採算の取れない軍需工場なんて、そこにお金をつぎ込むなんて、どぶにお金を捨てるようなものではないでしょうか。社用産業たる原発、そして軍需工場に皆さんのあなたの税金をつぎ込む、こんなことをやめさせていこうではありませんか。武器を売って金儲け、ありえないですよ。皆さん、自民党と公明党はまさに殺傷能力のある武器を海外に輸出するかどうか今協議に入っています。殺傷能力のある武器を海外に輸出することを私たちは何としても止めていこうではありませんか。これが指針一つ変えることでできることなんです。そのことを止めていきたい、そう思います。皆さん、76年前に私たちはまさにこの5月3日、戦争の被害者にならない、戦争の加害者にもならない、そのことを選択したのではないでしょうか。そのことを世界に宣言したのではないでしょうか。だから戦争の被害者にも戦争の加害者にもならない。だからこそ殺傷能力のある武器を海外に輸出してはならない。いかなる武器も海外に輸出してはならない。そして日本の軍需産業国有化などありえないですよ。皆さんどうですか。そんなことやったら世界のどこかで戦争が起きることを望むことにもなりかねません。皆さん、この日本の経済が、日本の社会が戦争の被害者にも加害者にもならないように、政治をまさに変えていこうではありませんか。皆さん、私の好きな言葉に、平和と平等は手を携えてやってくるという言葉があります。正反対は差別排外主義が手を携えてやってくるということで、大きな怒号で人の演説を邪魔することもどうなんでしょうか。差別排外主義が戦争と一緒にやってくる、どうですか。教育とメディアに介入をしてきた安倍政権、どうですか。政治が教育とメディアに介入し、学術会議を弾圧し、学問の自由を弾圧し、そしてまさに差別排外主義を煽ろうとしています。戦争するときに差別排外主義がまさに煽って戦争をしていく。そして戦争するときに差別排外主義をさらに煽っていく。だから皆さんどうですか。基本的人権が差別排外主義ではなく共生の社会をこの日本で作っていこうではありませんか。ジェンダー平等も LGBTQ に対する差別禁止も自民党は決断しません。
差別禁止がなぜ書けないんですか。皆さん、今5月3日、今日はまさに日本国憲法が施行された、そんな記念日です。だからこそここでまさに平和と平等が手を携えてやってくる、そんな社会を一緒に作っていこうではありませんか。皆さん、生存権保障されていますか。表現の自由、思想良心の自由、十分にあるでしょうか。労働基本権、守られているでしょうか。幸福追求権、保障されているでしょうか。憲法をまさに生かしていく、そのことこそ今の日本で必要なことではないでしょうか。憲法を守らない政治家に憲法を変える資格はありません。だから発言をさせないことと、憲法の価値をまさに今日の憲法記念日まさに生かしていく、そのことを一緒にやっていこうではありませんか。76年前の今日の日、基本的人権、平和主義、国民主権がさらに生かされるように、今日は社民党、まさに新社会の皆さんたちと一緒に合同でここで街頭演説を行っています。集会に向かうたくさんの皆さん、私たちがみんなが、あなたがまさに平和の砦となって、平和的な対話、そしてこの社会をまさに一緒に変えていく、そのことをやっていきましょう。そのことをお伝え申し上げ、心からの憲法記念日、施行された日の心からの挨拶といたします。憲法を生かしていきましょう。よろしくお願いします。